本ちゃんでいくよ、本ちゃんで見える。さっきね、やっぱり入る、上が上手だったんだよ。だけど、よし、全体的に。詰まってねえからな。それとかも出てパワー上がらんけど出ない。今日綺麗だな。昨日あれでき出てきてで昨日だいぶスマホのパワーを抑えて飛ばすのは嫌だ。昨日ちょっとしっもう勇気満々できて帰宅も車からもして自分の期待出しかかってそこいらんの右とか言う見てんねんそこ右じゃんほらこっち来んだろもう絶対ね変なことやらかしてもらって直すつもりその気で来ても気にしてくれたじゃあ今の島さん福島行け嫌だよ嫌だよできる人にしか言わないからね。嫌だよって言ったら予備機ないけん行けんよって言ったら予備機これ持ってったらいいのにしてよっていや金がない時間がないめっちゃないデータがないわけだよ。行きたくないいや本当なんだ40やけん何もやけんいや熊本岡部本郷長浜ではいやだからギリギリやるそれを何ももうベスト5になったら無視してもらえるじゃん。みたいなもんか私が見て第3グループに取るもんだったらね、一つ一つ間違えてそんなとこで行ったってさ再開争いにさ3でやっちゃえば8位で行ったんだけど再開争いっていやして何も言うことないそんなのいいやこんなもんってか順位気にしたっけいやだけどそれがいけずに一緒に一回いけるかどうか分からない人がもうほとんど9割そうだけど俺もういい10回以上行ってるだからもういいんだ時点に寄ったらあれずっとあげる時点に受け取らなんだらそうなの俺下に寄ったら聞け2ランク違うから今いや下に追ってくれたら問答無用で危険するマーゲンですでも行ったら選べない私も1回行ったらやめる1回行ったらもう怪我もよとかいい人はもう際になったら行きそうな本当に行くの分かってるからね
どんな頑張ったって勝てんの？いやもう自分の熱血してるこの一番いいとこが出たらそれが3なんだ。それでさ、普通なんかやらかしたら張り付く。でもそれも奈良明けと張り付くな。おっぱぶれって張り付いたら無視だもん。たけちゃんが一匹いてよかったけど、たけちゃんが一匹いし。じゃあ一気に。切れてる、スイッチ切れてる。一言。日本選手権の練習そのまま行ったら、来るぐらいの感じ。日本選手にしか来ないんですか？ガテマラだったら一発で出るよ。一発でチャップ選手。ガテマラ行ったら、ガテマラ大学で行って、一発で行って、予選に多分行きたい人が入ってて、これ。